国は静岡県内の駅にどの程度の頻度で停車できるのか調べる方針です。このことについて今日の会見で問われた川勝知事は、責任を持って調査を進めるよう求めました。どういう、いわば前提条件の下でシミュレーションするかっていうのは決して容易じゃないですよ。ですからですね、8月までっていうのはいい宿題をですね、自らに課されたなと。その上で、どのようなシミュレーションを行うべきなのか、県としても考えをまとめ、来週にも総理に対して文書を送る考えを示しました。